いろいろな情報をお届けいたします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。エアコンコンプレッサーの錆止めを行います。錆キラーで下処理をしましたので、仕上げ塗装を行います。ラベル、バルブ、ホースなどのマスキングを行います。型式ラベルは円形なのでマスキングしてカッターナイフで成形します。バルブはキャップを外してマスキングします。
ホースは養生テープでマスキングします。ボルトはマグネットトレイに固定して塗装します。しばらく乾かします。下側は錆びやすいので厚塗りしておきます。
1日乾かします。最後までご視聴いただきありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。